今日は満月です。ちょっと映そうか、満月。今日は満月です。満月ね、見てください。見てください。満月ね、いいのかな。ね、近くで見よったらね。アマゾンさんから、焚き火台が念願の、1ヶ月前に頼んだソロ用の焚き火台が届きました。開けてみます。何が入っちゃうかな。どんなのがねあるかな。椅子座って。どんなのがねあるかな。楽しみね。楽しみね。椅子が危ないから椅子座って。うわー。撮ってみろ。うわー。こんなのが届いてる。すごい。すごい。こんなのがね届いてるし、こんなのがね届いてるし。見たらダメ。こんなのが届きました。ちょっとどいて。こんなのが届きました。うれ。世界最軽量チタン採用ウルトラライトファイヤースタンドバージョン 1.0 352g だそうです。すげえ。ちょっと組み立ててみます。組み立てる？組み立てたらね、できるわ。できればそれね、ね。今棒を2本こことここに通しました。で足をつけていきます。
多分完成です。見えてるかな。完成です。こんな感じでかな。こんな感じで焚き火をします。多いかな。一応こういった入れ物もついてきてます。ブッシュクラフトインクという会社が出してます。じゃあ早速じゃあちょっと一回解体を、火をつける前に解体をします。多分ですね、この対角線に持ってねじると、解体できる感じです。本当はずっと前から欲しかったけど、欲しいけど必要性がないというかですね、今まで使ってたのがロゴスのピラミッドグリルっていう焚き火台、焚き火台を、我が家のバーベキューコンロとして使ってました。これもすごく簡単に作れて、こう見た感じわかると思うんですけど、頑丈でですね、この上で網がないか、網をこう、置いて、焼肉したりとか、焚き火もこれでやってたんですけど、これの不便なところはですね、とにかく重いということです。家族でする分には車で移動するから特に問題ないし、家で、バーベキューしたりするとき全然、問題ないんですけど、一人で焚き火を楽しみたい、どこか山だったり行った時に
焚き火をしたいなと思うんですけど、さすがに直火はちょっと抵抗があるんでですね、こういう、焚き火台があったらいいなと前々から思っていました。で、思い切ってですね、1万近くしたんですけど買いました。このピラミッドグリルも最近はすごく、これ古いタイプでこれないんですけど、今の新しいタイプはいろんななんか付属品とかがついて便利になってるみたいです。それでは早速、火をつけていこうと思います。今日はこの先日拾ってきた松ぼっくりに火がついたらそれで、満足しようと思います。どうでしょう。とりあえず松ぼっくりに火がついたので、成功ということにしたいと思います。ちょっと煙いです。焚き火用とは言ったんですけど、焚き火だけじゃなくて、例えばせっかく火があるんで、簡単な調理ができたらいいなと思ってですね、前回おまけで雑誌のおまけについてた、鉄板なんですけど、これをこうやって火の上に置けば、これで調理もできて、ただ
鉄板だと油が垂れてですね、この焚き火台が汚れるのがちょっと嫌だなとは思ったりもするんですけど、それよりフライパンとかの方がいいのかなと思ったりもしてます。あとこういった五徳なんかも五徳はブッシュクラフトの五徳がとても軽くてチタンでできてるやつが、軽くて、しかもここがですね1本少ないやつでちょうど、シンプルで良かったんですけど、それがですね5000円近くするんです。でこちらが、2000円しないぐらいの金額で、その代わり重さがそのブッシュクラフトので販売してるやつよりも随分重いんですけど、それでもやっぱり金額には勝てずにですね、安い方を買いました。こういう五徳を、直接上に置いてもいいし、本当はですねこの横にもう一つこうフレームをつけて、五徳を置きやすくすることもできるんですけど、そのフレームがまた高くてですね、いらないかなと思ってそれは買いませんでした。でもしくはこういった、飯盒を直接火の中に入れて調理してもいいかなと思ってます。これからいろいろ挑戦したいと思います。多分こんな感じで調理するのかなと思います。それでは、ではでは。それでは、笑うと泣けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。